ますのはドリルメジャー第3学年神奈川県出身辻生徒、ドラムメジャー第3学年鹿児島県出身黒田生徒です。実行者に対し捧げつをしております。ただいまより隊列を4つに分けてサイレントという技を実施いたします。観覧の皆様は白い柵に寄りかからないようお願い申し上げます。続きましてオズという技を実行いたします。 V 字になって演技するものです。次は横1センチに隊列を組み波という技を実施いたします。波は大変迫力のある技でございますので、観客の皆様も十分注意して注目してください。こっちよりこっち。こっちよりこっち。
を組み封鎖という技を実施いたします。続きまして、ドラム隊のドラムマーチに合わせリズムゼロというリズムに合わせての技のコンボを実施いたします。盛大な拍手をお願いいたします。中学校を卒業して高等工科学校に入校しました。北は北海道から南は沖縄までの生徒がおります。集団生活を経ていち早く自立し、規律とリーダーシップを身につけて有意義に日々生活しております。入校して本当に良かったと父や母に感謝しております。本日は誠にありがとうございました。盛大な拍手をお願いします。